のナイス川柳。同じことやって、俺ケチ、あいつエコ、お題変異、寺龍さん。食わず嫌い克服したよ、負けず嫌い、お題食わず嫌い、とも子1967。うさ晴らす妻の背中に口パクで、お題苦情、ハゼ釣りさん。ヒョウ柄を身につけ豹変する淑女、お題変異、寺龍さん。高すぎて食えず嫌いだ神戸牛、お題食わず嫌い、げんこつさん。軽い罪打ち明け隠す重い罪、お題賠償、寺龍さん。お父さんお嬢さんをで塩まかれ、お題邪剣、けんさん。ばあちゃんち行けばがらりと変わるママ、お題変異、のうさん。値上がりを恨んでみても腹は減る、お題腹、小すずめさん。脱ぐ時の静電気さえ惜しい冬、お題カーディガン、ゆうさん。もう飲まない何度聞いたかそのセリフ、お題二日酔い、梅田川太郎さん。愚痴と酒たらふくこぼし酔いつぶれ、お題二日酔い、四三三。あの人の知らぬ一面夜の街、お題変異、十字野郎さん。浪費癖自然に治る物価高、お題変異、オレンジさん。空気が変奥さん元気と聞いただけ、お題タブー、ケンさん。暴飲のツケを体が払ってる、お題賠償、石州さん。朝の鏡だんだん似てくる父の顔、お題変異、梅田川太郎さん。触れるなと妻が目で言うこのカット、お題タブー、とも子1967。黄色に染まっていくの嫌じゃない、お題変異、大野みなみさん。